り負けたふりをただと思ってた。でも実際は FLUE のマーケットのみの位置、さらにスイートルームもずっとずっと甘い部屋だと思い込んでいた。でも実際は繋がった部屋、続き部屋。残酷な別れがこの先に待っていると分かってても、君を今すぐ諦めることは選べなかった。もし現実が淡い期待で見えなくなっていても、今を君と生きよう。言葉の意味のように、英語のスペルのように、正しい答えが人生にあるとしたら、僕らの答えは間違いかもしれない。当たり前さ、今僕の中で Awareness。 僕はロードの意味を道としか知りませんでした。まさか荷物や支配という別の単語があったなんてね。さらに完璧という字を完璧に書くことができませんでした。まさか壁ではなく下が玉だったなんてね。朝目覚めたその瞬間から眠りにつくその時まで、君を失う喪失感に苛まれても、今君が生きている事実が主張する正しさよりもずっと大事なことだから、たとえこの時が今というこの時が永遠ではなく、わずかな時だとしても、間違ったままでいい、完璧でなくていい。だって決めた僕の中で、今この瞬間は永遠。君に会えるって嬉しすぎて、スキップした後でわけもなく涙が止まらなくなるのはどうして。でも傷つかないように逃げるより、愛を求めて生きるんだ。君に出会えたから気づけたんだ。ありがとう、さよなら、ありがとう。言葉の意味のように、英語のスペルのように、正しい答えが人生にあるとしたなら、僕らの答えは間違いかもしれない。当たり前さ、今君の中で Awareness。 たとえこの時が今というこの時が永遠ではなく、わずかな時だとしても、間違ったままでいい、完璧でなくていい。だって君と僕の中で、今この瞬間は永遠。